ゆっくりの、怖ーくない話。ネタスレを立てた者の末路、レジェンド編。2チャンネルで爆破予告をした人たちを今までまとめてきましたが、今回はあのレジェンドさんのお話です。明日午前11時に丹後小学校でコウナゴを焼き殺す、美味しくいただいちゃいます。コウナゴって言いたいんだろうけど少女子とも取れるよね。場所と時間を指定しているのでアウトです。ゆっくりの、怖くない話改め、怖い話。記念パピコ、丹後小学校もありますので、このスレアウト。なんだって。まだ余裕がありますね。日時の明確な指定、具体的な場所の指定、殺害すると明記、コウナゴ、小学女子とも返される、こりゃ完全アウトだバイバイ。さよならバイバイ。記念マキコもユンもユン、とりあえず通報しとくわ。予告員から来ました。記念パピコ、過疎板の天国で予告するとか根性なさすぎ。ここは VIP ではなく、その真似事をするような場所っぽい天国板というところです。逆に過疎っていたのがかえって目立ってしまったのかもしれませんね。さよなら、さよなら、さよなら。記念書きことかうざい、草野郎どもはビップ行け。ビップから来ました。ちょ、おま、テラウザス、テラノザウルス、夢広。ビッパーってうざいですね。コウナゴってイカナゴのつもりなんだけど、ここまで日時、場所を変えてちゃアウトだな。イカナゴとは西日本での呼び方らしいです。でも調べてみたら丹後小学校なんてないね。対象になるのだろうか。埼玉県三郷市にあるよ。埼玉県三郷市早稲田5丁目3番地、丹後小学校。がっつり位置を追い込む住人たち。しかし余裕しゃくしゃくの位置には効きません。もうやめて、ほんとごめん、通報とかしないで。めっちゃガクブルしてました。一切嘘です、ご迷惑をおかけしました。少女子とは、コウナゴのことです、シャレです、と言っておいた方がいい。まだ間に合うから。いやー、もう手遅れじゃないかな。いやマジ冗談抜きで最近物騒な事件多いから、丹後小学校に連絡されて、念のために臨時休校されただけでもお前犯罪者になるぞ。早く訂正をしっかりしろ。この人一のために必死になりすぎじゃないですかね。それに対して一は、コウナゴ、イカナゴの別名、イカナゴは、スズキ目イカナゴ科の魚類、形がカマスに。長い長い長い、そんなん説明しても意味ねえだろ。そんなもんでは訂正にならん。先日に橋本吉次暗殺スレでスレ主逮捕されたばかりに、橋本吉次と分かってる猫の名前ですって言ったところで通用しない。お前のは明らかに犯罪予告なのよ。訂正とお詫びを入れろ。あんた一の友達か。ごめんなさい、こんなことになるとは思わなかった。実際にやるつもりはないです。よし許す、これにて一件落着。古畑任三郎でした。この人も頭ゆるそうですね。見せしめのために逮捕すべきだと思う。とりあえず京都府の丹後中学校にも連絡しとけ。遅かれ早かれ自分のパソコンで書き越してるんだったら確実に来るので早めに警察に行ってこい。小学校で小さな女子を、皆さん小さな女子を守りましょう。あのな、やる気がないですと言って訂正書き込みして、逮捕されないなら警察なんていらねえよ。古畑任三郎以外は許してくれません。天国いた久しぶりの祭りですか。一さんどこか行っちゃったお。とにかく主は、落ち着いて、最寄りの警察署に行き、謝罪した方がいいよ。コウナゴさんって、実在するからシャレにならない。しかし一はもうすでにこの場を去った後でした。きっと布団でガクブルしているんでしょうね。瀬戸の花嫁ミキお願いします。ラキスタミキお願いします。狼と香辛料ミキお願い。こんな時代からこの風潮あったんですね。いやー、日頃から何かしでかしそうだと思ってたんだよね。いつに見ても四六時中いるし、テレビ用。同じメラーとして悲しく思います。お金を勝手に徴収するテレビ局用。またこの手間それか。おい、こんなしょうもないことやめろ。そして反省して今すぐ実施しろ、テレビ用。この風習もすでにありました。掲示板を使うユーザーとして最近このような書き込みが多いように思い、とても残念です。いたずらでもこういう犯罪予告を書き込まないでください。もっと自分や周りの人を大事にしてほしいです。あれ、テレビ用とか書かないんですか。ってことはマジでそう思ってるんですか。いい人です。ビップから来ました。ビップから来ました。ビップから来ました。競売だから来ました。珍しく天国は賑わってるね。あれ、何J から一切来ていません。まだビップが強かった時代みたいですね。連れ立てから5日ほどで線まで行きましたとさ。あとは逮捕待つだけですね。2008年7月16日、埼玉県警吉川署は埼玉県三郷市立丹後小学校に対する威力業務妨害の疑いで、千葉県船橋市丸山の無職、杉田敦史容疑者、括弧23を逮捕した。犯人は、少女子は、コウナゴ、と読み小魚の意味で、殺害予告には当たらない、と容疑を否認した、2週間以上空けてからの逮捕です。2008年9月24日に初公判が埼玉県の埼玉地裁で開かれ、検察側が懲役1年6ヶ月を求刑し、即日結審した。検察側は論告で、掲示板を盛り上げようとしてやった愉快犯で、動機は身勝手、少女子は、コウナゴ、と読み魚の意味だと言い逃れできるように言葉を選び、計画的で狡猾と指摘した。弁護側は、周囲が本気でないと判断すると安易に考え、書き込んだ、学校に謝罪する意思もある、として、寛大な判決を求めた。杉田被告は被告人質問で、犯行の、目的はない、
と述べ、検察官に、目的もなく、人を殺すと書くのか、と問われると、人とは書いていない、と反論、魚を焼いて食べるという意味だ、と主張した。スレッド上で自首を勧められながらも応じなかったことについては、家から出るのがめんどくさかった、と話し、今後の生活について、もう働くつもりはない、と述べた。論告によると、犯行予告により丹後小学校の児童約490人に5日間集団下校させるなど、同校教諭らの業務が妨害されたとしている。5日後の9月29日に判決公判が開かれた。裁判官は、いたずらでは済まされない卑劣な犯行、他人の痛みを想像しない無神経さは看過できない、として、懲役1年6月、保護観察付き執行猶予3年、求刑懲役1年6月、を言い渡した。裁判官は、警察に捕まるか捕まらないか際どい文章で勝負し、掲示板の反響が見たいという動機は身勝手、魚の意味だと言い逃れできるよう、少女し、コーナゴ、という言葉を選び、犯行は巧妙、と指摘、そこら辺も怒られるの。だったらビップやナンジェイには逮捕するべきうんこがいっぱいいますよね。学校に謝罪もなく、少女し、は魚だと不合理な弁解を繰り返し、反省がない、と厳しく非難した。指先をいじり、時折首をかしげながら判決を聞いていた杉田被告は宣告後、ズボンの後ろポケットに手を突っ込み、あくびをしながら退廷した。以上がウィキペディアに載っていた裁判記録です。悲しい、事件だったね。いかがでしたか？これがかの有名なコーナゴ事件です。新聞やニュースに載るどころか裁判まで行きましたからね。当時いろんなメディアで報道されていました。これはちょっと私の曖昧な記憶なのですが、この人逮捕された数年後に、この件で逮捕されたものと名乗ってすれ立てしてた気がするんですよね。逮捕された時に警察に言われたことや、祖父に恥さらしが、と言われたことなどを書いてあった記憶があります。探してみたけど見つかりません。過去ログが死んでるのでまとめサイトぐらいしか探しようがないのですが。犯罪予告して逮捕されたことあるけど質問ある。こういうスレもあるのですが中身を見ることができないので確かめることができません。皆さんの中にそんなスレを見たことある方はいませんか？いたら教えてください。と、まあこんな事件が起きてしまいましたが、この事件を機にそれ以降はこの手のスレは減ったと思います。あれ、その事件あった年でコーナーごと検索すると、模倣犯がいっぱい出てきます。もはやネットのバカどもを焚きつけただけでしかないですねこれ。明日東京でコーナゴ焼き殺す。近年ですらやってる奴がいます。学ばないおバカさんたちでした。とりあえず爆破予告系のレジェンドをまとめたので、この手のスレは一区切りかな。そう思ったのですが逮捕者一覧とかあるのでまだまだいけそうです。てかこんなに捕まってるバカいるのかよ。この人たち今何やってるんでしょうね。皆さんは絶対やらないようにしましょう。ぜひ感想をお聞かせください。ご視聴くださりありがとうございました。また見てね。